負けないと樹脂に伝えな。あの毒を飲む気もさらさらないからな。気味が悪い、うん、みんなに何してるか知ってんだよ。待たせてしまったな。驚いたね、侍に助けられるなんてさ。お主ミナトか。だったら何。伝承の鎧を探しておる。お主はリクの手下であったとか。し、やめな、聞かれちまう。伝承は誠だな。夜になるとリクの気配を感じる。猿の声が聞こえんだよ。あいつら骨の髄を眠ってんだ。滑稽に思うかもしれないけど本当のことなんだ。あの猿どもは人を見張ってる。リクが眠る地を見つけたい。少しでも覚えておることはないのか。あの夜北東の岸で船を止めた。そしたら海がいつもと違ってた。光ってたんだ。月の光か。月は顔を出してなかった。光る海、十分ではないが調べてみよう。鎧のことは忘れな。あんたのためだ。死にに行くようなもんだよ。